家で爆発的に胸筋が大きくなる自宅トレを紹介。胸筋の形を作るには大事なことたくさんありますが、中でも胸筋の内側と外側の両方に刺激を与える意識が僕的には一番形が見えてきました。意外するを今のうちに保存しておきましょう。このナロー&ワイドプッシュアップは手を近づけた時には胸筋内側、手を広げた時には胸筋外側に刺激が入ります。手をつく位置を変える時に肩の位置に置くと肩に負荷が分散してしまうので、胸筋の位置を常に保って手を移動させるようにしましょう。難しい場合は膝つきでも十分効くのでぜひ頑張ってみてください。自宅で今の体型を変えたい方は今すぐフォローしておきましょう。